おざす。おざす。今日何してるんですか。今日はビッグボスに今月もお車をお貸し出しするんですけど、コルベット。C1 をご希望されてるんで、それを今から出して、ちょっと簡単なチェックして、でその後走行、その辺走って、まあ貸し出し前の最終チェックをやりますね。おお、すごい。でこれ全然話変わるけど、不動車の 32GTR 買い取りしまして、今ちょうど通路に止めてたから、ポンちゃんも押したけど、押してもらって、めちゃくちゃ重たいですよ、動かないけど。2.RB26 エンジン。日本の宝よ、これは。日本の宝。もう何年もね、放置されてる状態で、倉庫に。で、処分に困ってたんで、うちで。引き取りから全部ね、させていただいて、買い取りをさせてもらったと。本当に動かない車とかも。ガチンコで動かないよ。本当に動かなかったっす。バッテリーも繋いでも通電しないし、まあ、僕らとしては、この日本の宝なんでね、やっぱりエンジンかかるようにして、元気にしてあげて、まあ、売りに出したい。次の乗り手さんに、乗ってほしいな。まあとりあえずね、コルベットの通路の邪魔だったんで今押しましたけど、今日はショールームから出すのほらリスク担当の琴音課長がもう準備してくれてる。そう、今日ヒューズさんどうしたんですか。ヒューズね、ありがたいことに今うちすごい多忙で、本当に今お忙しくさせてもらってましてね、ちょっとスケジュール取れなかったんで今日は僕、一人で。ただポンちゃん助手席乗せるから、コルベット。やった、おっしゃ。リスク担当の課長です。どうもおはようございます。結構の話。大気量何本これ？660かな。4.6 だ。惜しい。惜しい。これ押して出すとね。なんかね、いろいろお漏らしするんですよ、この年代のやつって。ポンちゃんそんな使ってるけど、足りなかったら押してもらうから。カメラ回しながら押してくれ。でもかっけえ、見てよ、もうこの画面。ちなみに俺は個人的にアンジャ大好きで、そう市場とか言ってコンちゃんの星ですよ。いや、そうっす、押すよ、しますね。出した、くせる。あ、動いた。あ、結構動いた。あ、うわ、全然見えない。大丈夫。大丈夫。信じて押すよ。大丈夫。完全に当たるけど、俺ここから。重たいですか。重たくない。怖い。ハンドル切ったら重くて。これ一人じゃ無理だ。もうかけるしかないです。本当？切り返し。切り返さなきゃ。見てこれ。バットマンでさ。
だ。すげえかっこよ。ああ、うわあ、重たい。筋トレだ、俺。これ帰る頃に多分腕パンパンになってる。走り出しちゃえば大丈夫。行くぜ、こんじゃん。うわあ。よっしゃ。いいね、気持ちいい。今日はちょうどいい。これいいですね。エアコンなくても大丈夫。これ意外と足元めちゃくちゃ広いんですね。広い。めっちゃ余裕ある。左のミッションマニュアルってやっぱちょっと俺好きだな。本当なんかじいさんアメ車好きなんですね。めっちゃ好きだよ。いいでしょ、このバックトゥーザフューチャーに出てきそうな、いやレトロですね。めちゃくちゃレトロですね。時計は合ってねえな。いや確かに。ダイヤルも動く動く、直せば全然動くわ。これ直せようと思えば。行くぜ坂道発進。演奏やめてお願い。やばい、目線感じるよ、めちゃめちゃ。急に恥ずかしくなってきて。みんないや、忘れてた。このコルベットすごい綺麗なんじゃないですか。もちろんすごいコンディションはバッチリ。コルベットの中でも相当古いじゃないですかこれ。 C1 だから。そうですね、一番初代ですよね。コルベット初代、めちゃくちゃ程度いいですね。丸め4と。これね、福岡で買い取りさせてもらったんですよ。で、まあ買い取りして簡単に外出すのはもったいないって言って、はい、札幌に運んで札幌で展示してる感じ。ああ、いや、めちゃくちゃ綺麗、本当に全然調子いいよ。回転数吹き上がりとかめっちゃいい。アメ車のドロドロ感いいですよね。アメ車のいいとこ分かってる。初めて乗ったアメ車俺タホだ、タホ23、4ぐらいの時。あ、いいな。まあ初めてのタホ97年かな、97年のタホ乗って。おー、めちゃ初めて家族みんなでシャコタウンに行くからっつって、はい、その車で初のドライブで。うわ、いいな。高速でパワーウィンドウ下ろしてさ、チケット取るじゃん。そのまま上がんなくなって、シャコタウンまでずっと、しかも雨だったからずっと雨に打たれながら俺シャコタウン。めちゃくちゃ過酷な。アメ車のいいところは知ったよ。でもアメ車って感じのエピソードですね。簡単に落ちる。あ、そんなもんね、日常茶飯事だね。機嫌悪いなぐらい。あ、なるほど。ガソスタ行ってみるか。俺の小銭全部なくなったら。僕も破産します。破産する。ウィンカーはやっぱりこれもうこの時代のやつだと、あの自動でハンドル戻してもカチャって戻んないから。あ、自分で戻すんだ。しかもね、音うるさいから。はいはい。あの出しっぱにしててもカチッカチッと音聞こえないんだよね。いや、だからこの旧車の手でたまにいるから、左ずっとランプついてるとか。ウィンカーランプ、あれは仕方ないと思って、はい、うん、忘れちゃってんなって。かっこよ。これだって、これだって今2000万ぐらいでしょ、コルベット C1。 あ、結構するよ。しますね。普通のサラリーマンで買えない、なかなか。あ、エンジンブレーキも全然ちゃんと効く。そう、なんか車としてちゃんと優秀ですね。優秀だから。ただ髪の毛は乱れます。確かに。女の子乗せるときは気をつけましょう。めちゃくちゃ大事な情報です。大事大事。めっちゃ大事な情報です。ちなみにカバーはこの中にしまったんだよね。ここガバッて開くんだ。こっから開くんですか。ガバーンって開いて、ガバーってこう、ガバーしか言ってないけど、ガバーって開いて、ガバーって出てくる。はい。音いい、聞いて。あんまご近所迷惑なんで吹かせないけど。シートベルトもこれだからね。肩ないからね。いや、そう、飛行機だよ、飛行機。あ、でも法的に問題ないんだよ。昔の車ですか、ね、そうそうそう、昔の車は昔の基準で乗る。そりゃそうなるわ。左ウインカー出しっぱなしですよ。ありがとうございます。誰か、まあ、これがね、あるある。すごいアイディションのお兄さん優しかったね。ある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 。全然気づかん。本当に気づかないですね。燃料怖いよ。だって逆に怖い理由が下がってない。あ、もうなくなってないのが。そう、減ってきてたら安心するけど。減ってない。減ってないから怖い。たまに本当アメ車とかさ、まあ、このぐらいの年式あれだけど、古い他のアメ車乗ったら
これは訓計なのかなっていうくらい1分ごとに目盛り下がってる。時間で減ってんのかな。よし、よし、行きましょう。燃料メーター減ってましたね。減ってる。めちゃめちゃ減ってる。めちゃめちゃ減ってましたね。めちゃめちゃ減ってる。セルフがいいとか言ってたけど、もう余裕なかったらフルサービスだ。本当ですね。マジでそのぐらい。ビーチ。この先にガソリンスタンドありましたよ。お、やっと見つけました。この辺はね、もう戻ってきたんで庭です。あ、インカ出てましたずっと。すいません後ろの方。消しました今。はい、見えた見えた。やっと来た。やっと来たよ。やっと来ましたね。この車で演奏だけはしたくない。マジで怖いっすね。セルフなんでね。5000円入れたらさすがにメモリ動くでしょう。いや、動いてほしい。さすがに動くでしょう。動かなかったら戻りましょう。もう恐怖だよ、動かなかったよいしょ。着いた着いたよ。そした到着ですよ。左側かな。ニュートラサイドエンジン終了 OK。 よし、燃料満タンとかでショールーム入れとくと危ないんだよね。あ、そうなんですか。なんか火災が起きた時にめっちゃ燃え上がるじゃん。あ、なるべく燃料はギリギリの方がいいんだよ。燃え広がらないっていう意味だから。なんで3000円にしました。いいよ、このディフィールがいいよ。開き方かわいいですね。はい、ちゃんとめちゃくちゃさ、めちゃくちゃさ。失礼しまーす。車好きあるあるだけど、なんか燃料満タンにしてあげたら車が元気になった気がする。あー、もうめっちゃエンジンのかかりとか良くなった気がする。燃料血液ですか、車にとって。馬力も上がった気がする絶対気のせいです、ね、絶対気のせい。3000円入れたらまあ一目盛りぐらいは上がってほしいよな。いやー、動いてほしいですね、さすがに。たった3000円だけど、微動だにしないと怖いよ何かしらおかしいです。ただ、3000円分なんでやばい、コンチ当たる当たる、当たった。え、すげえ。え、こんなところで何かが当たったよ。ありがとうございます。ドライブスルー洗車半額クーポン。え、すげえ。ラッキー。ポンちゃんあげるよ。え、いいんですか。あ、もちろん。え、ありがとうございます。やった。オッケー、燃料カップ戻したよ。オッケーです。オッケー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 。行こう。行きました。あ、すげえ、半分ぐらいまで来た。2分の1まで。エンジンのかかり最高だな。回りきれないんで、一回バックします。まあ、見やすいだけで別にすごい回るわけじゃないですか。回りやすいわけじゃない。ただめっちゃ見える。ただそれだけ。あと腕がね、これ見て。オッケー。腕パンパンよ。パンパップされてる。お疲れ様です。よし、よし。ズボンから背中までピチャピチャです。今日マジで普通に暑かったっすね。やばい、暑かった。いいドライブでしたね。いや、楽しかったです、マジで。皆さん、今日もお付き合いいただいてありがとうございます。ちなみに、今回一番の収穫があったんですよ。何でしょう。前回イベントで、あ、分かったイベントの三井さんのイベントの時すごかったマジで全部下がってましたよ走行中は多分ポンパーになるんだけど、
今日は整ったでしょ。んー、なんか変えたんすか。ギャッツビーのハードスプレーに変えました。ケープからギャッツビーに変えました。なので皆さんオープンカー乗るときは、まあ、ケープさんもすごいんですよ。すごいんですけど、ギャッツビーのハードスプレーおすすめします。ということで今日は一人でお送りしてちょっと寂しかったんですけど、コンちゃんが助手席にいたので楽しかったです。次回もまたいろんな車紹介しますんで、ぜひ、あ、引退セリフがあったんですよ。なんすか。チャンネル登録、いいね、お願いします。ということで皆さんありがとうございました。またお会いしましょう。DYD ガレージでは新しい企画化のお車はもちろん、傷がついてしまったお車や走りすぎてしまったお車、事故で混んでしまったままのお車も全国無料出張査定でお伺いいたします。ご連絡先は B ダイヤル 0120-999-999 までご連絡ください。お電話お待ちしております。楽しかった。いい、良かったです、本当に。スムースつけては運転できないわ。アメ車最高。ただ、ハンドル変えたじゃないですか。はい、スムースつけながらは運転できない。あー、運転ね。アメ車最高でした。待って、調子いい。